じゃあこんにちは。さあ豊さん、はい、秋季キャンプがいよいよスタートとなりました。はい、はい、各チームね、新しい組閣であったり新しい監督を迎えてスタートということなんですけれども、はい、そんな中橋上さんと松本哲也さんが、加わって、橋上さんが作戦戦略コーチというところで、はい、で松本さんが、外野守備走塁ということに当てはま、ね、なりましたけれども、阿部慎之助監督と、はい、まあ、引退した時かな、コラボした時に、はい、もうベストナイン、ね、の時に松本って言ったんだよね。センターに上げましたよね。やっぱキャッチャーだな、守り優先かって言ったら、はい、やっぱそうですねって、どれだけ松本さんに助けられたかっていう言ってたよ、うん、はい、やっぱ監督としてもやっぱ助けてほしいというね、はい、熱いものを感じるけどね。そうですよね、うん、で外野といえばやっぱり若手が多くて若手を育てたい、はいはい、例えば浅野選手であったり、はいはい、あと佐々木選手など、はい、やっぱそういったところに外野の守備というところで何かこう注入してほしいっていう、まあ、そうだね、うん、まあ、守備走塁コーチだから、はい、まあ、守備を主にやるんだろうけども、うん、いや本当にうまかったからね、うん、足が特別に速いっていう、まあ、遅くはないよ全然、はい、速い方だったけども、うん、まあ、だけどやっぱスタート一歩目とか、はい、やっぱこう落下点に入り方だとか、うん、すごくうまかった人だけにね、はい、いいものを注入できると思う。うん、あとは橋上コーチが、はい、また戻ってくると久々にっていう形ですよ ね、はい、うん、今はもうちょっと AI とか、はい、いろんなデータをみんな各球団持ってるだろうから、はい、データってすぐ出てくると思うんだけども、はい、それをどう処理をしていくか、うんうん、どう活用していくか、はい、まあ、そこだと思うんだよね、うん、だからそれに長けてるのかなという、はい、あとはやっぱ生きたデータ、うん、その日のデータ、うん、ああそういったものを取るのがうまいのかなっていうような感じがするけど、ね、そうですね、まあ、橋上さんは2012年から14年まで3年間、はい、巨人で一軍戦略コーチと打撃コーチを務められて、まあ、2014年に、までのリーグ3連覇に、はい、貢献ということで、うん、一番は勝つため、勝つためにどうするのか、主に攻撃の方を見させてもらう感じだと思うんですけれども、攻撃でいかに点を取るか、相手より1点でも多く取るかというところだと思いますというふうにコメントを。やっぱり打撃が今年って言われていた分、まあそうだね、うん、ただそれにはやっぱこう物が必要だというね、はい、まあ、そこら辺はやっぱりいかに育てていくかだけどね。そうですよね、選手を、うん、結局ホームランを打てる打者を現代野球だったら作った方がいいと思う。今だと巨人でいうとやっぱり岡本選手頼りっていう、うん、だからまあ秋広に対して、まあ、監督がもっと振れとか、はい、まあ、いろいろ言ってるけど、そこを秋広がどう分かってるかだよね、うん、やっぱね秋広はねフリーバッティングやる人はすごいんだよ、はい、松井秀喜よりすごいんじゃないかっていうぐらいのフリーバッティングをするときあるんだけども、はい、それを試合で出せと、うん、じゃないと価値がなくなるよっていう、はい、だから打てる人はいるんだけども、阿部監督のその野球っていうのは、まあ、つなぐとか送るとか、うん、スモールベースボール気味になってるけども、うん、でもやっぱりいなきゃ困るっていうのは分かってるわけよ、はい、ホームランを打つ人がね、うん、だからそれ秋広が応えられるかどうかとか、うん、まあ、いろいろあるよね。そうですよね。 あと宇田さん、橋上コーチのその、はい、どういう指導されるとか、いやだからなんていうの、 IT 野球野村監督が、うん、まあ、やってた時にいろいろ学んだことを現代に置き換えて話をしているのかなという感じがするけどね、まあ、現代に話を置き換えられなかったらもう終わってる人だと思うけど、はい、データ処理能力と、うん、まあ、心理だと思うんだよね、うん、心理を読み解くというか、はい、そうやらないとやっぱもう機械には勝てないんだよ。そうですね、そうですね、全部数字をこう入れといてポンと叩き出せば、ここで何パーセントとか、はい、ここで 100% とか、うん、いろんなものが出てくると思うんだよね、はい、そしたらそれを信じればいいだけの話でさ、うん、こういう動き方をしたからとか、うん、相手が、うん、ベンチがこういう動き方をした、うん、洞察力だよね、はい、それを持ってる人かなっていうふうに思うけど、うん、まあ、まあ話したこともあったりとかするんだけど、はい、まあ、そんなに詳しくはあまり知らないからね、うんうんうん、いやだから何とも言えないんだけども、はい、例えばこういうボールがあってこの場面では何が来る確率の方が高いよと、うん、はい、この数字を叩き出している平均的な数字よりもここしかないよねって
今日はこの球がやっぱり一番いいもんねって、うん、だから一番いいボールを投げてくるよねって、うん、だからこれを狙っていったらっていうような、まあ、アドバイスができる人かな。もう数字しか見ない人は、はい、まあ、ファーストストライクまでこれ待って勝負球あったらこれを反対方向とか、はい、まあ、それしか言わないと思うけども、うん、より確率をよく、うん、あの勇気を持って立たせるとか、はい、ミーティングでも勝算を持った、うん、ミーティングをする人なのかなっていうような感じがする、ね、うん、あとはやっぱり阿部監督というとやっぱりこの組閣でも大体あの同時期に戦ってきた、はい、同世代のコーチを置いてる印象、まあ、河合さんはあの、はい、別ですけれども、その中で58歳 の、 その経験値のあるコーチとして橋上さんを持ってきた置いたっていうのも意味があることなんですか。新之助が弱みを見せられる人なのかなっていう感じがするんです、うん、あ、そっか、安田学園の先輩後輩っていうこともあるってことですかね、うん、まあ、だからやっぱ監督って孤独だし、はい、うん、あんまり 弱みというか、うん、やっぱ常にポジティブでいなきゃいけないという、はい、まあ、だけど2人きりになった時には橋上さんもうね辛いんですよって頭回んないんですよっていうことが素に出せる人なのかなっていう、怒っていいんですかねとか、やっぱ今の野球だったら怒らない方がいいんですかねとか、解いた方がいいんですかね、そういうことが相談できる人なのかなっていうような感じがするけど、じゃあもう新之助お前そうやってそんなにこと言うんだったら俺が言うからっていうような甘えができる人なのかなっていうような気もするけどね。いや、そのコメントでその橋上コーチが監督が意図することを私たちが組んで事細かく選手が理解できるように伝えていけたらいいなっていうふうに、そのパイプ役っていうのも担う考えも話されているので、やっぱりそういう言葉なんですかね、まあ、やっとけみたいな、うん、もうそれだけでも済ます可能性もあるよね。でもそれを何をどうやっとくかっていうことをこと細かに、まあ、説明してくれる人なのかなっていう、うん、呼ばれるっていうのはそれなりの能力がないと呼ばれないし、そうですよ、ね、そこら辺はなんか長けてるのかなという感じがする、ね、うん、野村監督が楽天の監督されてた時のヘッドコーチ、まあそうだね、が橋上コーチだったということもあるので、まあ、そうだね、まあ、いろんな人に仕えてというか、うん、やっぱ勉強してきてると思うからね。そうですよね、はい、まあ、冷静な人だと思う。なるほど、はい、まあ、こういった人事に伴って亀井はいはい、さんが以前は、去年は外野守備走塁コーチだったのが打撃コーチになると、ね、はい、河合さんが、矢野コーチと一緒に、まあ 2軍の方に行って、はい、3軍から古木さんが1軍に上がってくるような形ということで、ね、あの中での移動っていうあとは形に収まりましたね、うん、若いコーチか、うん、をやっぱこう上げてきたという、うん、でやっぱこうコミュニケーションも取りやすいだろうし、はい、まあ、より若い人の気持ちが分かるような、うん、まあ、そういうコーチを持ってきたというようなね、うん、まあ、そんな感じはするけどね。そうですね。さあ、そしてもう一つ日本ハムですけれども、日本ハムは、立山投手コーチが退団とういうことになりました、うん、対談か、対談、まあ、辞めるということなんですよね。その他の林ヘッドコーチら8人が留任、うん、で2軍では新たに、江口投手コーチ、そして横打撃コーチから的場バッテリーコーチの3人が就任するということで、うん、まあ、ちょっとあの立山コーチが退任というのはちょっとびっくりしたんです。ファンの方もなんかちょっと寂しいねみたいな声は、まあ、SNS では上がっているんですけれども、分からん、うん、ですよね。いや、分からんというか、うん、電話してもかかってこないからさ。あ、立山さんですか。そうそうそう、あ、そう、今バタバタしてる。いや、まあまあ、だけどバタバタしてるんだろうし、うん、一区切りというか、はい、まあ、一つのか形を作ったんで、はい、ちょっと一回休ませてくれっていうような感じだと思うけどもね。うん、やっぱり伊藤博美も形になったし、はい、まあ、加藤もね、自身初の10勝もしたし、うん、山崎幸也も2年連続2桁勝ったとかね、うん、移籍があったとしても、はい、あとは中月陣もしっかり投げれるようになってるし、うん、宮西なんかは、はい、到達できないぐらいの400ホールド、そうですね、ポイントも上げてるし、うん、だから、まあ、一つの選手の形形もある程度作ってきたかなという感じがする。もう一回外から見たいっていう気持ちじゃないのかなという気がするけど、あ、ご本人のっていうところなんですかね、うん、まあ、多分ガンちゃんがいろいろ言ってるからそれは違うって言いに帰ったのかもわからない
なるほどね、今本さんが。そうそう。まあそういうこともあるだろうかも。わかんない。まあなので、今年はね、3人投手コーチの体制でいたので、まあそうだな。2人の、うん、来シーズンは投手コーチ体制でいくと。やっぱね、3人いるとね、うん、意見ってなかなか合わないよ。3人だと、2人が同じ意見だと、1人が弾かれるからね。はい。だからそういう風になるし、うん、そうなったからじゃなくてね。はい。まあ2人でコーチは、ピッチングコーチはいいなって思うよ、うん、バッティングコーチもそうだし、うん、理想は右と左で担当するというね。まあそうですね。だからピッチングコーチも、まあ、ベンチとブルペンっていうのを分けられてるし、はい、だからこれが3人いると、うん、まあちょっとややこしいかなっていうふうには普通に考えたら思うからね、うん、簡素化の方がいいよね。今もうあんまり教えちゃいけない、ね、そういう時代だから、ね、だから3人もいても無駄だよね。そうですね、教えちゃいけないから、まあ、そんな感じがするよね、うん、だからまあそれはまあシンプルであっていいのかなっていうふうに思う。うん、移ったといえば、はい、飯山スカウトが中日のコーチになったということで、はい、これ今中日ファンが日本ハムのファンに飯山さんってどんな方ですかっていうのを SNS で呼びかけて募ってる。知らんのかいどんな方なんですかって、まあ、守備は上手かった人だよな。あ、そうなんですね、うん、もう守備職人と言ってもいいよ、はい、ただ物静かというか、うん、あんまもう多くは物言わないよ。うん、ベラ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 喋ってるわけじゃないから、はい、言った時の言葉っていうのはすごく重みがあるかもからな、うんうん、そうなんです、ね、そうそうそう、まあそんな軽口を叩くようなやつじゃないし、はい、職人タイプの人間が行きますので、うん、おー、じゃあ選手とも、ね、コミュニケーション取りながら、まあまあそれはねある程度は取ると思うけど、うん、まあそこでもそんなに無駄口は叩かないよ。そうなんですね、うん、だからボソッと言うことはすごく大事なことを言ってると思うから、うん、聞き逃しなくっていうことですね。そうそうそう、まあ、そういうタイプの人間、うんうん、あ、息子があれだよ、ドラフト候補生だったけどかからなかった。あ、そうなんですね、うん、まあ来年か再来年かみたいな、うん、まあ、各チーム、まあ、秋季キャンプがスタートして、はい、ね、新しい監督やコーチの下でっていうところも多くなるので、ちょっと練習から、まあ、新しい監督コーチっていうのはさ、うん、ものすごい新鮮に感じるんだよね、はい、まあ、それとね、あんまり負荷がないんだよ、うん、選手に、はい、お前って ないんだよ、へえ、あ、いやいやみたいな、うん、だから調子に乗らない選手はそこで、言いながら見てるから、あ、監督コーチって、なるほど、そこも気抜かずに来年ひたむきに真摯に、そうですよね、それじゃないと来年の春のキャンプがね、そうそう、1軍スタートか2軍スタートかになっちゃいますもんね。そうそうそう、ちょっとね、秋季キャンプも楽しみに、はい、見つつ、こちらもね、動向を見守っていきたいと思います、はい。